主の好きな料理を聞いてみた。好きな料理は多すぎて悩むよ。一応4つまで絞ってはみた。1つ目はラーメンだよ。個人的には醤油、豚骨、サイカラーメンだね。ちなみに、大昔のシリーズにいたサイカは、ここから勝手に取ってるんだよね。2つ目はパスタ。イタリア料理全般は超大好き。世界の最高傑作だと思うわ、ガチで。3つ目は焼肉だよ。焼肉ではロース系が大好きなんだよね。最後の4つ目はね、ハンバーガー。モスのハンバーガーは野菜多めで健康に良さそうだから大好きだよ。以上が好きな料理だよ。みんなの好きな料理をじゃんじゃんコメントしていってね。